のささやきの朗読やあれは付き合ってからちょうど4年目の日だった。特別なことをするわけでもなく、俺たちはなんとなく、景色のいいところに行こうか、と決めて車を走らせていた。助手席でスマホを見ていたかすみが、ふと思いついたように声を上げた。ねえ、この先にさ、絶景スポットがあるらしいよ。人も少なそうだし、こういうとこ好きじゃない？軽く画面を見せてきたそれに目をやりながら、俺はハンドルを握ったまま答えた。いいじゃん。どうせなら静かなところの方がいいしな。でしょ？せっかくだし、のんびりしよう。そんなやりとりも、もう自然なものになっていた。4年も一緒にいると、普通に盛り上げなくても、こういう時間がちょうどよくなる。街を抜けて、だんだんと山道に入っていく。建物が減って、木が増えて、空気も少しだけ冷たくなる。途中からラジオにノイズが混じり始めて、かすみが少し眉を潜めながらボリュームを下げた。なんか雑音すごくない？まあ山だしな。そのうち治るだろう。そう言ったものの、結局そのままラジオは切ることになった。音が消えた車内は思ったより静かだった。かすみが窓を少し開けて、外の空気を取り込んだ。なんかいいね、この感じ。ちょっと寒いけど。まあ、山だしな。でも嫌いじゃないだろ？うん、こういうの好き。そんな風に穏やかな時間が続いていた。しばらく走ったところで前方に動く影が見えて、俺は軽くブレーキを踏んだ。道の真ん中に鹿が一頭立っていた。わあ、普通にいるんだ。かすみが少し身を乗り出して興味深そうにその鹿を見る。ただ、その鹿は逃げようとはしなかった。じっとこちらを見ている。全然どかないなぁ。俺が思わずそうつぶやくと、かすみも少しだけ表情を変えた。ねえ、なんかさ、ちょっと変じゃない？あの鹿。変って？なんていうか、見られている感じがしない？俺はそう言われて、同じことを考えていたのに気づく。ただの動物に見られている感じではない。妙に意識があるような、そんな視線だった。数秒してから鹿はゆっくりと森の中へ消えていった。その場を離れてからも、なんとなく落ち着かないまま車を走らせる。その少し先で、今度は猿の群れが見えた。ガードレールや道路脇に何匹もいる。多くない？っていうか、静かすぎじゃない？かすみが小さく笑いながら言う。確かに、普通ならもっと騒がしいはずなのに、どの猿もじっとしていた。そして、やっぱりこっちを見ている。なんか今日、見られてばっかりだな。そのまま通り過ぎて、何気なくバックミラーを見る。一匹だけ道路の真ん中に出てきていた。さっきの鹿と同じように、じっとこちらを見ている。ねえ、この道合ってる？少し間を置いて、かすみがそう聞いてきた。さっきよりもトーンが少し落ちている。俺はナビを確認するが、表示は曖昧なままだった。一本道だし、大丈夫だと思うけどな。そう答えつつも、確信があるわけではない。でも、引き返すほどでもない。そんな微妙な感覚だった。道はさらに細くなり、周りの木も深くなる。気づけば、対向車も後ろの車も、
全く見えなくなっていた。その時かすみが窓の外を見たままぽつりと言う。ねえ、なんか静かすぎじゃない？俺は言われて気づいた。風の音も葉の揺れる音も虫の声もない。エンジンの音だけがやけに響いている。確かにな。そう返した直後だった。ナビが急に音を出した。この先、休憩所があります。俺たち二人は同時に顔を見合わせた。え？今の表示出てる？いや、出てないよ。画面には何も変化がない。それなのに少し進むと、木の間に建物が見えてきた。それは古びた小さなドライブイン。看板にはかすれた文字で、山上休憩所と書かれている。ちょうどいいじゃん。少し休もう。かすみが少し安心したように言う。俺も小さくうなずいて駐車場に車を入れた。何台か車が止まっている。その時ふと違和感に気づいた。なあ、ナンバー見える？かすみも前を見て少しだけ首をかしげた。泥で隠れてる？っていうか、全部そうじゃない？どの車もナンバープレートだけが不自然に汚れていた。その時どこからか鈴の音がした。チリーン。思わず建物の方を見る。入り口の奥、暗がりの中に誰かが立っている気がした。はっきり見えないのに視線だけは感じる。行こっか。かすみがドアを開けて振り返った。その一瞬、妙な感覚がよぎった。ここに入るべきではないって。でも、その理由はわからない。俺はエンジンを切って車を降りる。そしてそのままかすみの後を追ってドライブインへ向かった。ドライブインの扉は軽い音を立てて開いた。外観に反して引っかかりもきしみもない。むしろ何度も使われているような滑らかさがあった。中に入った瞬間、空気が変わった。外の冷えた空気とは違う。少しだけぬるくて重たい空気。それに混じる匂いは食べ物のものにしては妙に濃く、鼻の奥に残った。店内には人がいた。カウンターに数人、奥のテーブルにも数組。服装も年齢も普通で、どこにでもいそうな客ばかりだった。ただ静かだった。会話がない。食器の触れる音やわずかな物音はするのに、人の声だけが不自然に抜け落ちている。その静けさの中でわずかに遅れて気づいた。全員がこちらを見ているんだ。入ってきた瞬間ではない。視線が揃ったようにゆっくりと集まってきた。すぐにそらされるわけでもなく、ただ観察するように向けられている。俺は気づかないふりをして店内を見回す。レジの横に一人だけ店員が立っていた。白い割烹着、年齢のわかりにくい顔。動きが少ないせいか、最初は人形のようにも見えた。その店員が少し間を置いてからこちらに歩いてくる。足音はほとんど聞こえなかった。2名様ですね。声は小さいのに妙に通る。それだけ言うと奥の席を指し示した。案内というより誘導に近い動きだった。席に座る。テーブルは普通だが触れるとわずかに暖かい。まるでさっきまで誰かが座っていたみたいだった。視線がまだ残っている。完全に見ているわけではないのに、意識だけがこちらに向いているのが分かった。メニューが置かれている。一枚だけ。山上定食。
それしか書かれていなかった。値段も説明もない。ページをめくるものでもなかった。しばらくそれを見ていると、店員がすぐ横に立っていた。いつ来たのかわからない距離だった。こちらになります。確認でも提案でもなく、決定だった。断る空気ではない。俺たちは小さくうなずくと、店員はそのまま厨房の奥へと消えていった。その時、奥の暗がりが一瞬だけ見えた。通路が続いている。その先はよく見えなかった。やがて料理が運ばれてくる。並べられた皿からは湯気が立っていた。見た目は普通の定食に近い。汁物と焼いた肉のようなもの。それに小鉢がいくつか。ただ、匂いが強かった。空腹でもないのに、やけに意識を引っ張られる。俺たちは箸を取る。一口食べた瞬間、妙な感覚があった。知っている味だった。どこで食べたのかわからない。でも、はっきりと覚えがある。思い出そうとすると、逆に輪郭がぼやける。ふと向かいを見た。かすみが食べる手を止めている。視線は皿ではなく、奥の通路に向いている。そしてその表情は、さっきまでとは少し違っていた。何かに気づいたような、引き寄せられているような、そんな目をしていた。違和感がはっきりと形になる。その時だった。店の奥から鈴の音がまたした。チリンと空気が変わる。店員が通路の奥から姿を現した。その手には小さな鈴があった。ゆっくりともう一度鳴らす。チリン。それに合わせるように店内の客が動き出した。椅子が引かれる音が一斉に重くなる。誰も言葉を発さない。ただ立ち上がった。そして視線が完全に一つに揃った。それは霞の方に向いているんだ。ご供え物の方はこちらへ。店員が静かに言った。そして霞の肩に手が置かれる。霞は抵抗する様子がない。むしろ自然に立ち上がろうとしていた。待て！俺は反射的に声が出る。その瞬間、近くにいた客の一人がゆっくりとこちらを向いた。目が合う。その顔には表情がなかった。ただ、邪魔をするなという意志だけがある。肩をつかまれる。力は強くないのに外せなかった。周囲の空気が同じ方向に固まっている。霞が通路の方へ連れて行かれる。足取りはゆっくりだが止まらない。やめろ！今度ははっきりと言う。掴まれていた腕を振り払う。一瞬抵抗が抜けた。その隙に前に出る。通路の入り口で霞の手を掴んだ。冷たい。さっきまでとは違う温度だった。強く引く。その瞬間、店内の空気が歪んだ。全員の動きが一拍遅れる。そのズレの中で俺は霞を引き戻した。通路の奥が一瞬だけ見えた。暗い。その奥に何かがある。形はわからなかった。ただ、見てはいけないもの、そうわかる気配だけがあった。鈴の音が急に強くなった。チリン、チリン、と連続して鳴る。さっきまでとは違う、焦ったような音。まだ早い。店員の声が低く変わった。さっきの柔らかさが消えている。順番があります。その言葉に周囲の客がゆっくりと動き出す。
囲まれる。逃げ場が狭まる。霞の手を引いたまま後ずさった。俺は出口の方向を確認する。距離はある。だが、完全に塞がれているわけではない。行くぞと俺は小さく言って強く引いた。その瞬間、客の動きが一斉に速くなった。さっきまでの鈍さが消える。手を伸ばしてくる。掴まれる直前、体をひねって避けた。椅子にぶつかる音が響く。静かだった店内が初めて音を持った。その隙に出口へと走った。扉に手をかける。開く。外の空気が一気に流れ込んでくる。振り返らない。そのまま駐車場まで走る。車に乗り込み、エンジンをかけ、すぐに発進した。バックミラーに店が映る。誰も追ってきていない。ただ、入り口のところに店員が立っていた。鈴を持ったまま動かずに。見ているんだ、こちらをずっと。そのまま見えなくなるまで。しばらく走ってからようやく息を吐く。隣を見ると、霞は黙ったままだった。ただ、さっきよりもはっきりとわかる。様子がおかしい。手を握ったまま離さないんだ。力が少し強い。そして小さく聞こえた。まだ終わってない。車はしばらくの間、何もない山道を走り続けていた。あのドライブインを出てからどれくらい時間が経ったのかわからない。時計を見る余裕もなかった。ただ、あの場所から離れることだけを考えて、アクセルを踏み続けていた。隣の霞はずっと黙ったままだった。呼びかけても返事はない。ただ、手だけは強く握られたままで、その力はさっきよりもわずかに強くなっている気がした。そしてふと違和感に気づく。離れているはずなのに、あの匂いがまだ残っている。車内にうっすらと、あの店の重たい匂い。視線を前に戻す。道は続いている。来た道のはずだった。なのに、景色に見覚えがないんだ。同じようなカーブ、同じような木々。どこを走っているのか、感覚が曖昧になる。その時、不意にナビがついた。何も操作していないのに画面が明るくなる。表示されたルートは見たことのないものだった。そして機械的な音声が流れる。この先、休憩所があります。思わずブレーキを踏みそうになる。だが、足に力を入れて踏みとどまった。ふざけんなよ。俺は思わず声が漏れた。その横で、霞がゆっくりと顔を上げた。その動きは、どこかぎこちなかった。視線が合う。一瞬、誰を見ているのかわからなくなった。戻らなきゃ。小さくそう言った。そしてその声は、霞のものだった。でも、どこか重なっている。別の誰かの声が奥に混じっているような響きだったんだ。戻る必要はない。もう出た。俺ははっきりと言い切る。その言葉に対して、霞はゆっくりと首を横に振った。違う。順番が、まだ。その言葉で理解した。あれは一度きりではない。途中で抜けただけだ。だから終わっていないんだ。その瞬間、車のエンジンが不自然になった。速度が落ちる。アクセルを踏んでも反応が鈍い。そして前方の視界がわずかに歪んだ。そして見覚えのある看板が木々の間から現れた。山上休憩所。それはさっきと同じ場所。いや、同じもの。くそ。
止まるつもりはなかった。俺はそのまま通り過ぎようとする。だが、やけにハンドルが重い。まっすぐ進んでいるはずなのに、少しずつそちらに引き寄せられていく。タイヤが砂利を踏む音がする。気づいた時にはもう駐車場に入っていた。エンジンが止まる。勝手に。完全に沈黙する。降りなきゃ。かすみがつぶやいた。その声にはさっきよりはっきりとした意志があった。自分のものではない意志。そしてドアに手をかける。俺はその腕を強く掴んだ。行かせない。俺ははっきりと言い切った。その瞬間、かすみの動きが止まった。ゆっくりとこちらを振り向いた。だけどその目はさっき店で見た客と同じだった。感情がない。ただ役割だけがある目。ダメ。かすみが言う。その口調は静かだったが、確実に拒絶だった。選ばれてるの。その言葉と同時に鈴の音が響いた。ドライブインの入り口にあの店員が立っている。さっきと同じ位置、同じ姿勢。ただ距離が近い。さっきよりも明らかに近くにいる。そしてその背後に客たちが並んでいた。無言で整列をしている。もう逃げ場はなかった。いや、最初からなかったのかもしれない。順番ですよ。店員が言う。その声はさっきよりもはっきりとしていた。今度は正しく。その言葉ではっきりとした。これは繰り返しだ。逃げても戻される。途中でやめた分だけやり直されるんだ。かすみの手が俺の手から離れようとする。引き寄せられているんだ、あの場所へ。かすみが一歩前に出る。それを力任せに引き戻した。違うだろ。声が自然に出た。理屈ではなかった。ただはっきりと思った。誰が決めた？その言葉に空気がわずかに揺れる。店員の動きが一瞬止まる。ほんのわずかな間。それだけで十分だった。俺はかすみの腕を強く引いた。一歩、二歩と後ろへ。そしてその動きに対して周囲が反応する。客たちが動き出す。今度は遅くない。一斉に距離を詰めてくる。だがその動きには決まりがあるように見えた。それは一直線にしか来ないんだ。囲むが詰めが甘い。走るぞ！俺が短く言う。だけど返事はない。それでも手を引いて走る。車には戻らない。無理だと分かったからだ。俺はそのまま建物の横を抜けて森へと入る。背後で鈴の音が鳴り続ける。チリン、チリンと追ってきている。だが足音は聞こえない。気配だけが近づいてくる。木々の間を抜ける。足場は悪かった。何度もつまずきそうになる。それでも止まらなかった。かすみの手の感触が少しずつ変わっていく。冷たさが抜けていく。握り返してくる力がだんだん戻ってきた。その代わりに後ろの気配が強くなる。あと少し。根拠はなかった。でもそう思った。するとその時、視界が開けた。森が途切れる。そしてそこは崖だった。その先に景色が広がっている。そこはかすみが探していた絶景スポットだった。夕焼けに近い光が山の向こうに広がっている。一瞬だけ足が止まりそうになる。その隙を狙うように背後の気配が一気に近づく。振り返らない。
かすみの手をさらに強く握る。行くぞ。俺たちはそのまま崖沿いの細い道に飛び出した。その瞬間、鈴の音が止んだ。完全な静寂。さっきまであった気配が嘘みたいに消えた。振り返る。森の入り口にはもう誰もいなかった。ドライブインも見えない。ただの山の景色だけがそこにあった。しばらく俺たちはその場に立ち尽くした。呼吸が整ってくる。かすみの手の温度も完全に元に戻っていた。ゆっくりとこちらを見る。その目はいつものかすみだった。今の何？小さくそう言う。だけど答えは出せなかった。ただ一つだけわかることがある。あそこは通り道ではない。選ばせる場所だった。そして風が吹く。今度はちゃんと音があった。そして遠くでかすかに鈴の音がした気がした。チリン。気のせいだと思いたかった。でもポケットの中で何かが触れた。取り出してみる。それは見覚えのない小さな鈴だった。これは俺がまだ20代の頃の話だ。今でもあの道の前を通ることができない。思い出すと、あの時の匂いまで蘇る。濡れた土の匂いと古い油みたいな匂いだ。あの日俺たちはキャンプに行く途中だった。メンバーは4人。俺と大学の友人の健太の彼女のまゆ、それから俺の妹の美咲。美咲はこういうのが初めてで、やけにテンションが高かった。星、めっちゃ見えるらしいよ。流れ星見えたら、お願い事どうする？車の後ろでずっとそんな話をしていた。山に入ったのは夕方だった。その時妙なことがあった。山の入り口に小さな売店みたいな建物があって、その前に地元のおじさんが立っていた。おじさんは俺たちの車を見ると近づいてきた。兄ちゃんたち上に行くのか？健太が、はい、キャンプ場です。と答えると、おじさんは少し黙ってからこう言った。霧が出たら夜は走らん方がいいぞ。この山はな、道が変わる。冗談みたいな言い方だった。でも、おじさんは笑っていなかった。いや、一本道だから迷わないですよ。そう言うとおじさんは、はっきり首を横に振った。迷うんじゃない。戻ってこれなくなるんだ。その言い方が妙に気持ち悪くて、車に戻ってからもしばらく頭に残っていた。キャンプ場に着いた頃にはもう暗くなっていた。夜の山は思ったよりずっと暗い。音が多かった。虫の声、風の音、木が揺れる音。でも夜の9時を過ぎた頃、急に音が減った。いきなり、シンとした。その代わりにカラスの鳴き声が聞こえ始めた。夜なのにカラスが鳴いていたんだ。しかも1羽だけじゃない。何羽も何羽も。まゆが言った。ねえ、なんか鳴き方変じゃない？確かに普通のカラスの鳴き方ではなかった。鳴いているというより笑っているみたいな声だった。その夜、美咲が気分が悪いと言い出した。熱はないのに吐き気がするという。ごめん、車で寝てる。そう言って車に戻った。そしてしばらくして様子を見に行った健太が、
変なことを言った。なあ、さっきさ、このキャンプ場来る途中にドライブインあったよな。俺はそんなものを見た覚えがなかった。いや、なかったと思うけど。いや、あったって。桐原ドライブインって看板。まゆも、あ、なんか古い看板あったかも、と言い出した。でも俺はどうしても思い出せなかった。結局、美咲の体調もあるし、その日の夜のうちに山を降りることになった。あの時、やめておけばよかったんだ。山道に入って10分くらい走った頃だった。急に霧が出た。本当に急だった。さっきまで普通に見えていた道がいきなり白くなったんだ。ヘッドライトをつけても前がほとんど見えない。ちょっと、やばくないかこれ。健太の声が少しこわばっていた。スピードを落としてゆっくりと走る。ガードレールがぼんやり白く浮かんで見えた。その時美咲が後ろで言った。ねえ、さっきから同じところ走ってない？俺は否定しようとしてできなかった。カーブミラー、曲がった木、潰れたガードレール。さっきも見た。ナビを見ると現在地のマークが道の上じゃないところにあった。山の中の何もないところを指していた。その時だった。霧の中に光が見えた。黄色いぼんやりとした光。近づくと建物だった。横に長い古い建物。看板が出ていた。ドライブイン桐原。健太が小さく言った。やっぱりあった。駐車場に入るとやけに広かった。でも車は一台も止まっていなかった。エンジンを切った瞬間、妙なことに気づいた。カラスの声も虫の声も風の音も何も聞こえなかった。音が何もなかったんだ。まゆが小さな声で言った。ここ、やめない？俺もそう思った。でも、美咲がかなりしんどそうで、少し休ませよう、ということになった。入り口は古いガラス戸だった。すりガラスで中がよく見えない。ドアを開けると、カランと鈴の音が鳴った。その音だけがやけに大きく響いた。店の中は思ったより広かった。古い食堂みたいだった。壁には色あせたメニュー、天井の少し暗い蛍光灯、誰もいないテーブル席。でも奥のカウンターに一人だけ女が立っていた。長い髪で顔がよく見えなかった。女はゆっくりと頭を下げて言った。いらっしゃいませ。その声を聞いたとき、なぜか少しだけ安心した。人がいた、と思った。でもその後すぐに変なことに気づいた。店の中の壁に大きな鏡があった。そこには俺たち4人が映っていた。でも鏡の中の俺たちの後ろにもう一人知らない男が立っていたんだ。俺は思わず振り返った。でも後ろには誰もいなかった。もう一度鏡を見る。やっぱりいる。俺たち4人の少し後ろ、黒い服を着た男がうつむいて立っていた。なあ、あの鏡。そう言いかけたとき、カウンターの女が言った。お食事にしますか？その声でみんな鏡から目を離した。今思えば、あの時もう一度ちゃんと見ておけばよかった。俺たちは適当にラーメンや定食を頼んだ。美咲は座ったまま
ぐったりとしていた。店の中は静かだった。静かすぎた。厨房から音がほとんど聞こえない。包丁の音も鍋の音もしない。なのにしばらくすると料理が運ばれてきた。ラーメンの湯気が白く揺れていた。その湯気が妙に重く見えた。煙ではなくて霧みたいだった。健太が小さな声で言う。なあ、この店さ。そこまで言って黙った。視線の先を見ると、いつの間にか店の奥のテーブルに人が座っていた。入ってくるところなんて誰も見ていない。男が一人、女が一人、奥の席に黙って座っていた。二人とも食事はしていなかった。ただ、座っているだけだった。しばらくして、男の方がゆっくりとこっちを向いた。その顔を見て、健太が息を飲んだ。え？男の顔が健太にそっくりだったんだ。髪型も、服も、顔も。でも何かがおかしかった。目だった。瞬きを全くしていなかったんだ。ずっと目を開けたまま健太の方を見ていた。すると眉が震えた声で言った。ねえ、帰ろうよ。もう俺も無理だと思った。ラーメンにも誰も手をつけていなかった。席を立って出口へと向かう。ガラス戸に手をかけてその時に気づいた。外の駐車場に車が増えていたんだ。俺たちの車の後ろに車が一台止まっていた。それは古いセダンだった。だけどやけに古い型だった。さっきあんな車あったっけ？誰も答えなかった。その時店の奥から椅子が動く音がした。さっきの健太にそっくりな男が立ち上がっていたんだ。ゆっくりこっちに歩いてくる。コツコツと靴の音が鳴る。健太が小さな声で言った。俺、あいつ知ってる。いや、知ってるっていうか、見たことがある。男は健太のすぐ前まで来て止まった。そしてゆっくりと口を開いた。やっと来た。そう言ったんだ。健太が後ろに下がる。いや、何言ってんだよ。男は少しだけ笑った。霧、出てただろ。だから来れたんだ。意味がわからなかった。だけど男は次にこう言った。次は、お前があっちに立つ番だ。その言葉を聞いた瞬間、入り口のドアがガタッとなった。全員そっちを見る。すりガラスの向こうに人の影が並んでいた。一人じゃなかった。何人もいた。5人、6人。いや、もっといたかもしれない。みんなドアのすぐ向こうに立って中を覗いていた。その影の中にもう一人健太がいた。外にいる健太はドアを叩いていた。開けろ。声が聞こえた。外の健太が叫んでいる。俺を中に入れろ。店の中の健太が真っ青な顔で外の自分を見ていた。その時カウンターの女が静かに言った。順番がありますから。店の中にいる全員が一斉にその女の方を見た。すると女はゆっくりと続ける。霧の日にここに来た人は帰れませんよ。外にいる人が一人入ると、中にいる人が一人外に出ますから。誰も何も言えなかった。
だが女は最後にこう言った。だから席が決まっているんです。気づくと店のテーブルの上に札が置いてあった。一番奥の席に小さな札があった。そこにこう書いてあった。健太様。店の一番奥の席に健太様と書かれた札が置いてあった。健太はそれを見たまま動かなかった。顔色がさっきからずっと白かった。外ではもう一人の健太がドアを叩き続けていた。開けろよ。寒いんだよ。早く入れてくれ。ガラス戸が揺れていた。でも誰も動けなかった。するとカウンターの女が静かに言う。座ってください。健太は首を横に振った。嫌だ。俺は帰る。そう言ってドアに向かって歩いた。すると外の健太が嬉しそうに笑った。ガラス越しにはっきりと見えた。外の健太は笑っていたんだ。口が裂けるみたいに大きく。健太がドアに手をかけた瞬間、店の奥にいたもう一人の健太が言った。開けるな。声は小さかった。でもはっきりと聞こえた。開けたら、お前が外に立つ。健太の手が止まった。奥にいる健太がゆっくりと言った。俺は、お前だよ。去年ここに来たんだ。店の空気が急に冷たくなった気がした。奥の健太はゆっくりと話し始める。大学の帰り、霧が出てさ、この店に入ったんだ。俺たち4人だった。そこで奥の健太は俺の方を見た。涼介、お前もいた。心臓がドクンとなった。でも帰れたのは3人だけだったんだ。1人残った。そう、それが今の俺だ。頭の中がぐちゃぐちゃになった。眉が震えながら言う。じゃあ、外にいる人って。奥の健太がうなずいた。次に入る人。入ったら誰かが外に行くんだ。外に出たやつは霧の中をずっと歩く。次の霧の日までずっとだ。その時後ろで椅子が動く音がした。振り向くとカウンターの女がこっちを見ていた。さっきまで髪で隠れていた顔が見えていた。顔の半分が黒かった。焼けたみたいにただれていたんだ。そして歯だけがやけに白かった。女は笑っていた。席が空きましたから。いつの間にか奥の席に座っていた前の健太がいなくなっていた。代わりに入り口の外に影が一つ増えていた。外にいる影は5つになっていた。そのうちの一つがガラスに顔を押し付けて中を見ていた。それはさっきまで奥の席にいた健太だった。じゃあ、次は。女がゆっくり店の中を見渡した。そして、俺の方を見た。次は、あなたです。背中が凍った。え、嘘だろ。俺、何もしてないよ。女は首をかしげた。霧の日に、ここに来ましたよね。それで十分です。外を見ると、俺の車の後ろに車が何台も並んでいた。古い車、錆びた車、窓の内側から誰かが叩いた手の跡。その中に見覚えのある車があった。俺の車と同じ車だったんだ。
もちろんナンバーも同じだった。その車の運転席に誰かが座っていた。でもよく見ると、それは俺だった。そして外の俺がこっちを見ていた。そして口の形でこう言った。やっと交代だ。その瞬間、店の中の照明が一瞬消えた。真っ暗になって、次に電気がついたとき、俺は店の外に立っていた。霧の中だった。目の前にはドライブインがあった。すりガラスの向こうに人影が見えた。その中には俺がいた。店の中の俺が椅子に座ってうつむいていたんだ。俺は動けなかった。ドアを叩こうとした。でも体が動かなかった。足が勝手に後ろに下がる。霧の中に道が続いていた。歩きたくはなかった。でも体が勝手に歩いたんだ。俺は霧の中をずっと歩いた。どれくらい歩いたのかはわからない。だけど気がついたら朝になっていた。俺は山の入り口のところに立っていた。あの最初に会ったおじさんの売店の前だった。おじさんは俺の顔を見ると何も驚かなかった。ただこう言った。戻ってこれたのか？俺は震えながら聞いた。あそこって何なんですか？おじさんは少し黙ってから、霧の日だけな、帰れんかったやつが休んどる場所だ。次に来たやつと交代するためのな。それから何年も経った。でも今でも霧の日になると思い出す。あのドライブインの前を通るとき、たまに見えるんだ。霧の中に古い建物が見える。駐車場に車が止まっている。入り口の前に何人か立っている。その中には俺がいるんだ。ドアを叩いている。中に入れてくれって、ずっと。あの杭を抜いた瞬間から俺の背中には誰かが乗っている。深夜、山間の古いドライブインに寄った。帰り道は人気がなく、街灯も白い明滅を繰り返しているだけだった。眠気がやばかった俺は駐車場の端に車を止めて、外で少しだけ冷たい空気を吸おうとした。その時、足元の草むらで金属が風に揺れるような音がした。カラン、カランという音。近づくと草をかき分けた先に一本の木の杭が立っていた。木製だが頭に赤い布が巻かれ、根元には古い錆びた鎖が絡まっている。それはまるで何かを止めているような見た目だった。杭の横には小さな木札が刺さっていた。文字は薄れていたが一部だけは読み取れた。踏み入るな、風。この山にそんな金属地があったか。そう疑問に思い、木札を指でなぞった瞬間、杭がゆっくりと傾いた。ぐらついた勢いで根元が少し浮いた。鎖がギチッとなる。気味が悪くて離れようとしたが、すでに遅かった。足が何かに絡まって転んだ拍子に、杭を思いっきり掴んでしまった。その瞬間、ずるっと杭が完全に抜けた。手応えは土ではなかった。柔らかい肉を引き裂くような湿った感触。沈んだ穴の奥から冷たい風が吹き上がってきた。風の中に聞いたことのない声が混じっていた。ああ、ああ。という声。か細くて、だが近い。耳のすぐ横で囁かれたような感覚だった。
俺は慌てて杭を穴に戻そうとしたが、もう入らなかった。穴は杭の形ではなく、まるで人の腕の太さに合わせて広がっていた。そして次の瞬間、背中全体が冷たくなった。何かが這い乗ったんだ。ゆっくり俺の肩の位置まで。呼吸が止まる。だが振り返れない。振り返ったら見てしまうと本能で分かった。その状態のまま車へ戻ろうとしたが、足が重い。まるで背中から力を奪われているようだった。なんとか車内に逃げ込んでドアを閉めた瞬間、背中に乗っていたそれが俺の右肩に手を回した。冷たく細い指。だが人間ではない角度で曲がった関節。指先が喉元まで滑り降りてきてそこで止まり、ゆっくりと押された。息が止まる。本気で死を覚悟した。震える手でエンジンをかけ、無我夢中で山道を出た。ドライブインの白い街灯が遠ざかる。なのに背中の重みは消えなかった。だから気づいた。あれは杭が封じていたものではない。杭そのものがあいつの腕だった。完全に抜いたせいで封を解いたのではなく、繋がれた先の相手を引きずり出してしまった。家に着く頃には呼吸をするだけで肩がきしむほど重かった。そしてその夜、風呂場の鏡で自分の背中を見た瞬間、俺は確信した。肩に黒い指の形が5本くっきりと沈んでいたんだ。鏡に映った自分の背中はもう俺のじゃなかった。肩に刻まれた5本の指跡は普通のあざではない。皮膚の下に深く押し込まれている。まるで骨の内側にまで指が入り込んでいるような異様な沈み方だった。触れると冷たい。自分の体温とは明らかに違う。そして触った指先にかすかに脈のようなものが伝わった。俺の脈ではない。背中の何かの鼓動だ。その夜は怖くて眠れず、背中を壁につけて座ったまま朝を迎えた。しかし朝になっても指跡の冷たさは消えなかった。仕事に向かうために車に乗り込むと、背中のあざがじんわりと熱を帯び始めた。冷たかったはずの指の跡が、今度は炭のように熱い。渦を巻くように肩の奥で動き出している。サイドミラーに映る自分の顔色が悪くなっていくのが分かった。目の下が黒く、頬がこけて、皮膚が薄く乾いていく。まるで背中に乗ったそれに吸われているように。嫌な予感がして、昨日のドライブインへ戻る決意をした。あの杭を抜いた場所に、まだ何か残っているはずだ。山道の曲がり角を曲がるたびに、背中の重みが増していく。まるで帰る場所を察知しているように、肩の奥で指がギュッと締まった。ドライブインに着くと、建物の前には強い風が吹きつけていた。街灯は揺れているのに音がしない。風の音がまるで吸い込まれているように、周囲だけ異様に静かだった。杭があった草むらへ足を進める。距離が近づくほど背中の指がキリキリと骨を締める。呼吸を奪われるような圧迫感。杭の抜けた穴は昨日より大きくなっていた。土が沈み、地面が陥没している。そして穴の底には黒い濃霧のようなものが渦巻いていた。その霧の中から白くて異様に細い腕が2本突き出ていた。左右の腕が地面をゆっくり掘り広げるように動いている。土を掴んでは押しのけ、杭の跡をさらに大きく裂いていく。俺の背中の指の跡がその動きに合わせて震えた。まるで背負っているそれが穴の腕と同じリズムで呼吸しているかのようだった。すると突然、風が止んだ。耳が痛くなるほどの静寂。その直後、穴の中から声がした。
返せ。乾いた声。だが確かに俺を指していた。背中の指が骨を砕くほど強く締め上げた。膝が折れ、地面に倒れ込む。呼吸ができない。肩の奥で何かが引っ張られる。まるで背中の後ろから自分が引き抜かれるような感覚。穴から伸びた2本の腕が地面を引き裂きながらこちらへ伸びてくる。その動きの先端に黒い影がゆっくりと立ち上がった。杭の根元で封じられていた本体がついに地上へ肩を出した。背中の重みはもう乗っているというレベルではなかった。完全に張り付き、骨と骨の隙間に入り込んでいる。このままでは俺の体ごと穴へ引きずり込まれる。その時、影が太い腕で地面をつかみ、泥まみれの顔がゆっくりとこちらに向いた。視線が合った瞬間、背中のそれが震えた。逃げられなかった。あの影が顔を上げた瞬間、背中の指が一斉に開いた。穴から立ち上がった影は、泥にまみれた痩せ細った体だった。両腕は杭を押し返す時に潰れたのか、関節が正しい方向を向いていない。だがその動きは確実に俺へ向いていた。目はなかった。代わりに穴の奥の闇とつながったような空洞が2つあった。そこから湿った風が漏れ、俺の背中のあざが同じリズムで脈打った。もう俺の背中と向こう側はつながっている。影は地面に爪を立て、ゆっくりと這い寄ってきた。土をかくたび、黒い霧が煙のように吹き出し、穴がさらに広がった。俺は必死で後ずさったが、足が動かない。背中のそれが骨ごと掴んで動きを止めていた。影が手を伸ばした。長い指は人間のものとは思えない角度で曲がり、空気を切り裂きながら俺の肩へと触れた。触れた瞬間、自分の体の重心が背中から外へ吸い出されるような感覚が走った。息が止まり、視界が裏返る。影が低く土をするような声で言った。返せ。よこせ。つなぎ落とした。意味はわからない。だが、俺が杭を抜いたことで、向こう側の誰かの鎖を引きちぎったんだと直感した。その代償を俺の体で払わされている。背中の指がさらに深く沈んだ。骨の隙間を割り、内臓へ食い込むような痛みが走った。俺は思わず叫んだが、声は途切れ途切れで自分のものとは思えない音だった。影が俺の肩に顔を寄せた。空洞のような目の奥で黒い霧が渦を巻き、そこから腕のような何かが伸び、俺の影が地面から剥がれた。影は本来の形から裂け、別の人の形に変わっていく。背中から引きずり出されるように、俺の影の半身が地面の方へと倒れた。影の半身は俺を見上げ、泥の口を開いた。帰った。その瞬間、穴の中の影が俺の足首をつかみ、全力で地中へ引きずり込んだ。泥が波のように沈み、土と霧と冷たい空気が一気に押し寄せてくる。体の後ろ半分が穴へ飲まれた。地面の縁へ必死で手を伸ばすが、指が滑る。背中のそれはもう、俺の肉の外側に完全に出ていて、影の形のまま俺を押し込むように乗っていた。地面に残せたのは、俺の腕だけだった。最後に見えたのは、穴の縁に引っかかった俺の手首が影の腕につかまれ、音もなく引きちぎられる瞬間だった。そして土が閉じた。後には杭の抜けた穴だけが残り、そこに俺の手首が転がっていた。翌朝、ドライブインの街灯が照らしたその手首の横には、新しい杭が一本立っていた。杭の表面には、薄くこう刻まれていた。ふう、
次のものが抜くまで。今でもポケットに手を入れるたびにあの感触を思い出す。冷たくて少しざらついた金属の感触だ。あれを拾わなければ多分今も普通に夜のドライブを楽しめていたと思う。あの夜のことは今でもはっきりと覚えている。深夜眠気を飛ばすために意味もなく車を走らせていた。山道に入った頃には辺りは真っ暗で、ラジオの音だけがやけに大きく感じられた。しばらく走ると視界の端にぼんやりとした明かりが見えてきた。古いドライブインだった。看板は色あせ、文字も途中までしか読めない。それでも店内だけは明るく、闇の中に浮いているように見えた。腹が減っていたわけでもない。トイレにも行きたかったわけではない。それなのに、俺は自然とブレーキを踏んでいたんだ。駐車場に車を入れると、他には一台も止まっていなかった。音が急に消えた気がした。車を降りた瞬間、足元でカチッと乾いた音がした。アスファルトの上に小さな金属の輪が落ちていた。キーホルダーだった。拾い上げると丸い板によくわからないような刻印がある。数字のようにも見えるし、順番を示す印にも見えた。その時、胸の奥がほんの一瞬だけ重くなった。これは拾わない方がいい。そう思ったのに、俺はそれをポケットに入れてしまった。店の入り口を見ると、さっきよりも少しだけ暗くなっている気がした。今思えば、あの時点でもう始まっていたんだと思う。そのまま店には入らず、俺は車に戻った。理由はわからない。ただ、建物に近づきたくなかったんだ。エンジンをかけた瞬間、ポケットの中で金属がぶつかる音がした。走り出してからも、その音は何度も鳴った。カーブに差し掛かるたび、減速するたびに、まるでタイミングを合わせているようだった。俺は気味が悪くなり、信号待ちでポケットから取り出した。キーホルダーの表面に、さっきは気づかなかった細い傷が増えている。線が一本、また一本と並ぶように刻まれていたんだ。その夜、家に着いてからも落ち着かなかった。玄関の鍵を閉め、机の上にキーホルダーを置いた。しばらくして風もないのに、カチッと音がした。見るとキーホルダーが机の端まで移動をしていた。俺は気のせいだと思い、引き出しにしまって
眠りについた。だが夜中に目が覚めたとき、耳元であの金属音がした。枕元を見るとキーホルダーが置かれていたんだ。翌日、知人に何気なく話すと、顔色を変えてこう言われた。あのドライブイン、昔人が帰らなくなった場所だよ。理由はわからない。ただ、途中で車を止めた人が何人もいたらしい。俺はその日のうちに、あれを処分することに決めた。その日の夜、ゴミ袋にキーホルダーを入れ、可燃ゴミとは別に縛った。念のため、袋の口も二重にした。それで終わるはずだった。だが、家を出ようとした瞬間、ポケットの中であの音がした。手を入れると、指先に冷たい金属の感触があった。さっき捨てたはずのキーホルダーがそこにあった。俺は気味が悪くなり、例のドライブインへ向かうことにした。拾った場所に戻せば終わると思ったんだ。深夜、同じ参道、そして同じ場所。ドライブインはあの夜と同じように店内だけが明るかった。駐車場に車を止めると不思議なことに白線の中にだけ一台分だけぽっかり空いた場所があった。俺はそこに吸い寄せられるように車を入れてしまった。車を降り、拾った場所にキーホルダーを置いた。すると背後でエンジンが止まる音がした。振り返るともう一台知らない車が止まっていた。運転席にいるのは俺と同じ体格をした人間。顔は見えなかった。だがその手には同じキーホルダーが握られていたんだ。その瞬間、はっきりと分かった。あれは落とし物ではない。空いた席の札だった。俺が拾ったから次の順番になった。必死で車に戻り、アクセルを踏んだ。バックミラーにはあの空いた一台分だけの場所がずっと残っていた。今も夜にポケットが重くなる時がある。見なくてもわかる。まだ返しきれていないんだ。この話をすると必ずこう言われる。なんでその時エンジン切ったの？自分でも今なら同じことを言うと思う。でもあの時は切るのが当たり前だと思っていたんだ。あれは仕事帰りの夜だった。深夜に近く道は空いていた。ただ異様に静かだったのを覚えている。参道に入ったあたりで急にラジオが混線した。
音楽が途切れ、知らない声が一瞬だけ流れた。内容は聞き取れなかった。だが、最後に聞こえた一言だけは、妙にはっきりとしていたんだ。切るな。そう聞こえた。気のせいだと思った。山道ではよくある。そう自分に言い聞かせて走り続けた。しばらくすると前方に明かりが見えてきた。それは古いドライブインだった。看板はあるが文字はほとんど消えている。それでも建物の中だけは明るかった。腹は減っていなかった。ただそのまま通り過ぎるのがなぜか怖かったんだ。駐車場に入ると他の車は一台もない。車を止め、何も考えずにエンジンを切った。その瞬間、あたりの音がごっそりと消えたんだ。風の音も虫の声もない。聞こえるのは自分の呼吸だけ。ドアを開けようとしたとき、さっきの声が頭の中でもう一度だけ再生された。だがもう遅かった。ドアに手をかけたまま少し迷った。だが今さら戻るのも変だと思い、そのまま車を降りた。地面に足をつけた瞬間、違和感があった。アスファルトの感触がやけに柔らかい。駐車場を見渡す。白線はあるが、ところどころ歪んでいる。まるで後から書き足したみたいだった。建物に近づくにつれ、自分の足音が遅れて聞こえてくる。一歩、半歩遅れて、もう一歩。入り口のガラス戸は最初から少し開いていた。触れてもいないのに勝手に音も立てず奥へ滑っていく。だが照明の色が外と同じだった。夜なのに夜の色をしていない。席は整然と並び、どのテーブルにも水と箸が置かれている。だが客はいない。それでも用意だけは全部終わっている。そんな感じだった。その時背後でコンと音がした。振り返ると駐車場の俺の車が見えた。エンジンは切っているはずなのにメーターだけが薄く光っている。タコメーターの針がわずかに揺れていた。動いていないのに回っている。その瞬間、頭に浮かんだ。あの声は警告じゃなかった。つながっている間だけ守られていたんだ。俺は急にこの場所に長くいちゃいけないとそう思ってしまった。だが出口に向かおうとすると店の奥で椅子を引く音がした。一つ、また一つ、誰もいない席から。
音は規則正しかった。椅子が引かれ、床をすり、また引かれる。誰かが座る準備をしている音だった。店内を見る。さっきまで整然としていた席が少しずつ乱れている。椅子の向きが入り口の方へ揃えられていく。俺の方を向いて。喉が鳴った。逃げなきゃいけない。そう思った瞬間、背中側から声がした。先に止めましたよね。振り返ると、いつの間にかカウンターの内側に人が立っていたんだ。中年の男。表情が妙に平らだった。ここ、エンジンを切ってから入る決まりなんで。男はそれだけ言うと入り口を指さした。だがそこにあるはずのガラス戸は壁に変わっていた。外の闇も駐車場も見えない。代わりに壁に貼られた紙が目に入った。手書きの注意書きだ。稼働中のままの入店は禁止。その紙の下に小さく文字が足されていた。止まった方はこちらで預かります。意味がすぐには理解できなかった。背後でまた椅子の音がする。今度はすぐ近くだ。男が静かに言った。もう一回切りましょうか。その瞬間、店内の照明が一斉に暗くなった。暗くなった店内で一つだけはっきりと見えるものがあった。壁の奥、本来あるはずのない位置にガラスがはめ込まれているんだ。外の駐車場だ。そこに俺の車が見えた。ヘッドライトは消えている。だがメーターだけが弱く光っている。タコメーターの針がゼロを少しだけ超えた位置で小刻みに震えていた。男がそのガラスの前に立った。切れてないですね。淡々とした声だった。まるで点検でもしているみたいに。その瞬間、店内の椅子が一斉に音を立てた。全部同じ方向に引かれる音。ガラス越しに見える車の中でハンドルが勝手に回った。エンジンの音はしない。それなのにメーターだけが反応している。男が俺の方を向いた。中と外が切れたら、次はこっちが動きます。それで意味が分かった。エンジンを切ったとき、俺は外に戻る道を自分で閉じてしまったんだ。次に切れるのは俺の番だ。
その瞬間、駐車場の車のメーターの明かりが完全に消えた。同時に背後の席で誰かが立ち上がる気配がした。気づいた時には俺は外にいた。朝だった。車はドライブインの前に止まっている。エンジンはかかりっぱなしだった。今もあの山道を通るときは絶対にエンジンを切らない。理由は一つだ。次に切った瞬間、今度こそ中と入れ替わってしまうんだ。あれは今から2年くらい前のことです。大学時代の友人と3人で深夜のドライブに出かけたんです。大した目的があったわけではありません。その日は金曜の夜で仕事終わりに集まって、誰かが海でも見に行くかと言い出して、なんとなくそのまま高速を使わず下道で県境の方まで走ることになりました。メンバーは運転していたのが匠、助手席に私、後ろにシンジ、この3人でした。匠は昔から運転が好きで、シンジは怖がりなくせに階段が好きで、私はそういう2人に付き合っているだけという感じでした。夜の11時を回る頃には街の明かりもだいぶ少なくなってきていて、道路沿いの店もほとんど閉まっていました。コンビニの明かりを最後に見たのがいつだったのか思い出せないくらい参道ばかりになっていたと思います。腹減ったなぁと後ろからシンジが言いました。さっきコンビニ寄ればよかったのに。私がそう言うとシンジは少し不満そうに、だってもうちょい走ればなんかあるって言ったじゃんと匠に文句を言いました。匠は笑って、ナビ見たらこの先に店っぽいのあるぞと答えたんです。私はその時ちらっとカーナビの画面を見ました。青黒い地図の上に細い参道が一本伸びていて、その先に小さなフォークとナイフのマークが出ていました。店の名前も表示されていました。ドライブイン三崎。聞いたことのない名前でした。こんな山の中に？私がそう言うと、匠は肩をすくめて、昔からある店なんじゃない？と言いました。シンジは後ろから身を乗り出して、逆にいいじゃん。そういう古いドライブイン、俺好きだわ。なんて言っていました。でもそのあたりから少しずつ変な感じがあったんです。道路はずっと同じような参道なのに、ナビの到着予定時刻がなかなか縮まらない。5分。次に見ても5分。また少し走ってもまだ5分。これ、ちゃんと近づいてる？私がそう言うと、匠も少し気になったのか、画面を見て、あれ？と小さく言いました。確かに進んではいるんです。車の現在地の矢印は動いている。でも、目的地までの距離だけが妙に曖昧というか、一定のまま張り付いている感じがしたんです。シンジが半分ふざけて、それ、あれじゃない？つかないやつ。と言いました。何それ？階段にあるじゃん。ナビに従ってたら変なとこに連れて行かれるやつ。私は笑おうとしたんですが、
その時フロントガラスの向こうに急に明かりが見えました。参道の先、右カーブを抜けた先に黄色っぽいぼんやりとした明かり。あまり明るくない。でも確かに営業中の店の明かりでした。お、あった。匠が少し嬉しそうに言って車を減速させました。道沿いに開けたスペースがあって、そこに古い平屋の建物が建っていました。色あせた看板。ところどころ文字が剥げていて、それでもかろうじて読めました。ドライブイン、三崎。確かにナビの表示と同じでした。駐車場は広めでしたが、車は一台も止まっていません。夜中だから不思議じゃない。そう思ったんですが、店内に明かりはついていて、入り口の横には営業中の札も下がっていました。ただ妙に静かでした。山の中だから静かなのは当然なんですけど、そういう静けさではない。虫の声とか、風の音とか、遠くの川の音とか、そういう夜の音が何も聞こえないんです。エンジンを切った瞬間、それがよくわかりました。シンとしていました。シンジが小声で、なんか、やだな、と言いました。さっきまで調子に乗っていたくせに、こういう時だけは敏感なんです。匠は気にせずにドアを開けて、早く行こうぜ、と先に降りました。私も続いて降りましたが、空気が妙に冷たかったのを覚えています。季節は初夏だったはずなのに、その店の周りだけ秋の終わりみたいな冷え方をしていました。入り口の自動ドアはありませんでした。ガラスの引き戸で、匠が手で横に開けると、鈴が一つ、チリンと鳴りました。その音だけが妙にはっきりと耳に残りました。中は思ったより広かったです。4人掛けのテーブルがいくつかあって、壁際には古い漫画本の棚、窓際にはカウンター席、レジの横には厨房につながる小窓がありました。昭和の名残がそのまま残っているような古いドライブインでした。けれど、店員がいない。すいません、と、匠が声をかけると、少し間があってから厨房の奥の暗がりから女の人が出てきました。50代か60代くらい。痩せた人でエプロンをつけていて、髪は後ろで雑に束ねていました。いらっしゃい。そういった声は普通でした。でも、顔色がやけに悪かった。寝不足とか、そういう感じではなくて、古い写真みたいに色が薄いんです。まだ大丈夫ですか？と私が聞くと、女の人は、ええ、とだけ言って、メニューを3冊無言でテーブルに置きました。メニューは想像以上に普通でした。カレー、ラーメン、生姜焼き定食、焼きそば、親子丼。そういういかにもドライブインらしいものばかり。値段も安かったんです。シンジが、なんか逆に当たりの店っぽいな、と言って少し安心したように笑いました。私もその時はちょっと考えすぎだったかなと思いました。3人とも温かいものを頼むことにして、私は味噌ラーメン、匠はカツカレー、シンジは肉うどんを注文しました。女の人は一度うなずいて厨房の奥へ戻っていきました。その背中を見ていて、私は一つだけ妙なことに気づいたんです。足音がしなかったんです。床は古くて歩けばきしみそうなのに、あの人は音を立てなかった。なあ。シンジが急に小さな声で言いました。
この店、なんか変じゃない？今更？いや、そうじゃなくてさ。シンジは窓の方を見ながら、車、なかったよな。と言いました。うん。なのに、外に誰か立ってるんだ。それを聞いて私と匠は同時に窓の方を見ました。窓ガラスの向こう、駐車場の端、街灯もない暗い場所に人影が一つ立っていました。男か女かもわからない。ただ、こちらを向いている。立っているだけ。客かな？匠がそう言いましたが、店に入ってくる様子はありません。そのままじっとこちらを見ている。シンジは明らかにビビっていて、いや、あれおかしいだろ。と声を震わせていました。私は立ち上がって、もう少しよく見ようと窓に近づきました。すると人影は、スッと横に動いて、店の裏手に消えました。走ったわけでもなく、歩いた感じでもない。暗闇に溶けるみたいに横に流れていなくなったんです。その時でした。すぐ後ろで女の人の声がしました。窓には近づかない方がいいですよ。驚いて振り返ると、いつの間にか店員の女が料理を持って立っていました。湯気の立つ器を3つ、無表情のままテーブルに置いていきます。私は思わず、今、外に人が、と言いかけました。でも女の人はそれを遮るように静かな声で言いました。夜は窓の外を見ない方がいいんです。それだけを言って、また厨房へと戻っていきました。3人ともしばらく黙っていました。匠が苦笑いして、変わった店員さんだな、と言ったんですが、その顔も少し引きつっていました。私は箸を割ってラーメンを一口すすりました。味は普通でした。ちゃんとあったかい。むしろ少しほっとするくらい普通の味でした。けれど、シンジだけは箸をつけませんでした。どうかした？そう聞くと、シンジはうどんの丼を見たまま、これ、とだけ言いました。何？見て。シンジがそっと指をさしたので、私も器を覗き込みました。うどんのつゆの表面に天井の照明が映っていました。その横にもう一つ、誰かの顔みたいなものがぼんやりと映っていたんです。私たち3人の位置からして、そんな角度で顔が映るはずがない。しかも、それはシンジの真後ろから覗き込んでいるように見えました。おい。匠が息を潜めました。シンジがゆっくりと振り返ります。誰もいません。でももう一度丼を見ると、その顔はなくなっていました。その瞬間、店の奥の壁にかかっていた古い時計が、ボンと一回だけ鳴りました。時刻を見ると、午前2時ちょうどでした。そしてカーナビの画面が何の前触れもなく点灯しました。車のエンジンは切ってあるのにです。店の入り口から見える駐車場の車内で、ダッシュボードの光だけが青白く浮かんでいました。その光が誰かを呼んでいるみたいに見えました。シンジがかすれた声で言いました。なあ、もう帰ろう。その時、厨房の奥から店員の女の人がはっきりとした声で言ったんです。今はまだ外に出ない方がいいですよ。その言い方が忠告というより
まるで決まり事を告げるみたいで、私はその時初めて、ここはただの古いドライブインじゃない、そう思いました。私たちは食事を途中でやめることもできず、かといって落ち着いて食べることもできず、ただ黙って座っていました。店の中は相変わらずしんと静かでした。冷蔵庫のモーター音も換気扇の音も厨房の調理の音も聞こえない。なのにテーブルの上にはちゃんと湯気の立つ料理が並んでいる。そのこと自体がだんだん気味悪く思えてきました。匠が小さな声で、今のどういう意味だと思う？と聞きました。私は答えられませんでした。シンジはさらに小さい声で、午前2時までは出るなってことなんじゃないかな。と言いました。もう2時だけど。じゃあ2時がまずいんじゃないの？会話の内容が完全に怪談のそれで、普段なら笑って終わるはずなのに、その時は誰も笑えませんでした。私は気を紛らわせたくて、テーブルの端にあった卓上調味料や壁の張り紙を見ていました。メニューの写真、手書きの本日のおすすめの札、観光地の古いポスター、その中に一枚だけ違和感のある張り紙がありました。レジの横、白い紙に黒い文字でこう書いてあったんです。窓の外の人影に声をかけないでください。私は思わず立ち上がってそれを見に行きました。紙は新しく見えました。黄ばんでもいないし、最近貼られたような感じでした。後ろから匠も来て、何これとつぶやきました。その時、厨房の奥から女の人が出てきました。さっきと同じ無表情。でも今度はどこか疲れたような、諦めたような顔に見えました。私は意を決して聞きました。この張り紙ってどういう意味ですか？女の人は少しだけ黙ってから静かに答えました。声をかけると入ってきます。それだけでした。冗談を言っている風でも脅かそうとしている風でもありません。あまりにも当たり前のことみたいに言うので逆に何も返せませんでした。匠が無理に笑って、誰がですか？と聞きました。ですが女の人はその問いには答えませんでした。代わりに私たちの順番を見て、最後にカーナビの方向へ目を向けました。あなたたち、あれに連れてこられたんでしょう。その言い方に私はゾッとしました。ナビに案内された。確かにそうです。でも普通なら、ナビを見てきたんですね、というはずです。連れてこられた。その言い方は、まるで意志のあるものに導かれたみたいで、どうしても引っかかりました。どういうことですか？と私が聞くと、女の人は少し迷うように目を伏せ、それから店の奥にある窓の方を見ました。ここは来る人が決まっている時があるんです。決まってる？道に迷った人、帰る場所が定まらなくなった人、あるいは呼ばれた人。シンジが椅子のきしむ音を立てて立ち上がりました。いやいやいや、ちょっと待ってくださいよ。意味わかんないって。女の人はシンジを見ても特に反応しませんでした。昔この道は今よりずっと使われていました。トラックも長距離バスも夜通し走っていた。その頃、この店は本当に繁盛していたんです。その声は平坦でしたが、
どこか遠いものを見ているようでした。でも、山の向こうに新しい道路ができて、ここを通る車は減りました。事故も増えたんです。眠気でハンドルを切り損ねたり、ガードレールを越えたり、そういう話が出るたび、なぜか同じ話が残った。女の人は少しだけ声を落として言いました。事故の前にこの店に寄ったと言うんです。背中が冷たくなりました。でもこの店は、女の人はそこで言葉を切りました。そしてゆっくりとこう続けました。10年前に一度閉めています。誰も何も言えませんでした。店は今開いている。私たちはここにいる。温かい料理も食べている。なのに10年前に閉めた。それはつまりどういうことなんだろう。閉めたってどういうことですか？ようやく私が聞くと女の人は少し首を傾けて、火事があったんです、と言いました。その一言で店の空気がまた少し冷えた気がしました。夜中の厨房で火が出て、店主夫婦が亡くなりました。私はその時ここで働いていたんです。私は思わず女の人の顔を見ました。じゃあ、私は生きていますよ。そう言って女の人はかすかに笑いました。でもそれは安心できる笑い方ではありませんでした。生きていますけど、帰れていないのかもしれませんね。シンジが、もう、やめてくださいよ。と本気で怯えた声を出しました。その時店の外で何かを引きずるような音がしました。ザリ、ザリ、ザリ、と。駐車場の砂利を踏む音ではありません。もっと重たいものが地面をひっかいているような音。3人とも窓の方を見ました。でも、私はすぐ目をそらしました。張り紙を思い出したからです。窓の外の人影に声をかけないでください。女の人は小さく、見なくていい、と言いました。けれど匠は運転手だからなのか、車のことが気になったんだと思います。鍵、閉めたよな、とつぶやいて、入り口のガラス戸の方へと歩き出しました。匠、私が呼ぶと、匠は振り返らずに、車のとこ、ちょっと見てくるだけ、と言いました。その瞬間、女の人の声が鋭くなりました。ダメ。さっきまでとは違う、はっきりとした拒絶の声でした。匠は足を止めました。女の人は少し息を整えてから、低い声で言いました。2時から2時半までは、外に出ないでください。なんでですか？匠が聞くと女の人は、ガラス戸の向こうを見たまま言いました。この時間だけ、帰れない人が道に出るから。それが終わるのか終わらないかのうちに、入り口のガラスに、ペタッと何かが触れました。女の人の手みたいな白いもの。指が5本、はっきりと見えました。シンジが悲鳴を飲み込むような声を出して、私の腕をつかみました。ガラスの向こう側に誰かが立っていました。さっき、駐車場の端にいた人影です。今度はすぐ目の前にいる。顔は暗くてよく見えません。でも背丈からして女の人に見えました。長い髪が肩から垂れていて、濡れているみたいに光っていました。その人影は中をじっと覗き込むように立っていました。声は出さない。ただガラスに手を当てている。
女の人がほとんど祈るみたいな声で言いました。見ないで。私は目を伏せました。でもその時一つだけ聞こえてしまったんです。ガラス越しに女の声で、とても近く耳元みたいな距離で、ねえ、乗せて。全身の毛が逆立ちました。外にいるはずなのに、どうして耳元で聞こえるんだ。シンジも聞こえたらしく、青ざめた顔で首を横に振っていました。匠は固まったまま入り口から動けなくなっていました。女の人が今度は私に向かってこう言いました。車のナビ切れますか？え？案内を終わらせないとまた次を探しに来ます。意味はわからなかったのですが、その言い方があまりに切迫していて、私はとにかくうなずきました。車の鍵を。匠が震える声でポケットから鍵を出し、私に渡しました。俺、無理。その一言に彼が相当参っているのがわかりました。女の人は厨房の引き出しから古い懐中電灯を一本出して私に差し出しました。入り口は開けません。裏口から行ってください。裏口？店の裏からならあれと目を合わせずに車まで行けます。私一人で？そう聞いたとき、自分でも情けない声だと思いました。けれど女の人はうなずくしかありませんでした。あなたが一番まだ呼ばれていないから。その言葉の意味は後になってからわかります。でもその時の私はただただ恐ろしくて、理由なんて考える余裕もありませんでした。厨房の奥の細い通路を抜けると、確かに裏口がありました。鉄の扉、女の人が開けると、外気の冷たさが一気に流れ込んできました。店の裏手は真っ暗で、雑草が腰の高さまで伸びていました。懐中電灯の丸い光だけが足元を照らします。私は鍵を握りしめて、できるだけ音を立てないように進みました。店の裏を回れば、駐車場の私たちの車はすぐそこです。でも、そのわずかな距離が信じられないほど長く感じました。店の裏側からは何も聞こえません。風の音もない、虫の声もない。ただ自分の呼吸だけ。雑草を踏む音だけ。ようやく車の後ろに回り込んで、私はドアのロックを開けました。その瞬間、車内のナビ画面がパッと明るくなりました。誰も触っていないのに案内表示が出ています。目的地に到着しました。そう表示されていました。私は助手席側から身を乗り出してナビの電源ボタンを押しました。消えない。もう一度押す。消えない。画面には地図ではなく、暗い背景に一本の道だけが表示されていて、その先に赤い印が点滅していました。印の名前はこうなっていました。次の案内先。その瞬間、助手席の窓をコンと叩く音がしました。私は凍りつきました。すぐ横、窓の向こうに女の顔がありました。青白くて髪が濡れて張り付いていて、目だけが異様にはっきりとしている。その口が動いて笑ったように見えました。私は叫びそうになるのをこらえて、夢中でナビの設定画面を開きました。ルート解除、目的地削除、履歴消去。指が震えて何度も押し間違えました。窓を叩く音がコン、コンと増えていきました。まるで
中に入れてもらう合図みたいに。ようやく案内を終了しますかの表示が出て、私はそれを押しました。画面が一瞬暗くなって、次の瞬間、バックモニターでもないのに、画面いっぱいに店の入り口の映像が映りました。ガラス戸の前に人が何人も立っていたんです。一人ではない。5人、6人、もっといたかもしれません。みんなこちらを向いて黙って立っている。その中に店員の女の人の姿まで見えました。私は混乱しました。女の人は今、店の中にいるはずです。じゃあ、画面に映っているあれは何だ？しかもその人影たちは少しずつこちらへ歩き始めていました。私は反射的にエンジンをかけようとしました。でも鍵は私が持っているだけで差し込んではいない。当然動くはずもない。その時、助手席の窓のすぐ外でさっきと同じ女の声がしました。次はあなたが案内する番。私は悲鳴を上げてドアを開けて飛び出しました。そして懐中電灯を落としながら店の裏口へ向かって無我夢中で走ったんです。店に戻った時、私は半分泣いていました。裏口から飛び込むと、シンジがすぐに駆け寄ってきて、どうだったと聞きました。私は息が切れてうまく喋れませんでした。それでもなんとか、ナビで、変で、人が、と伝えると、女の人は静かに目を閉じました。やっぱり、その一言に、私はようやく少しだけ怒りが出ました。やっぱりって何ですか？あれ、何なんですか？すると女の人は、今度は逃げずに答えました。道に置いていかれた人たちです。置いていかれた？事故で亡くなった人、家に帰れなかった人、誰にも見つけてもらえなかった人、そういう人が道の途中に残ることがあるんです。その言い方は昔話をするみたいに静かでした。でも残ったものは自分で行き先を決められません。だから道具を使うんです。標識や明かりや一番多いのはナビです。私はさっき見た画面を思い出して背筋が寒くなりました。行き先をなくした者が次の行き先を探しているんです。一人見つけるとまた一人、そして道の途中に増えていく。シンジが震える声で言いました。それって、俺たちどうなるんですか？女の人は時計を見ました。壁の古い時計。針は2時20分を指していました。2時半までここにいられれば大丈夫です。ここは大丈夫なんですか？私がそう聞くと、女の人は少しだけ店内を見回して、この店も店の途中みたいなものですから、と言いました。その答えは理解できたような、できないようなものでした。でも少なくとも今は、この店の外よりはマシなんだとわかりました。私たちは入り口から離れた奥の席に移動して、3人とも固まるように座りました。店員の女の人は入り口の近くに立ったまま外を見ていました。その姿を見ていて私はあることに気づきました。この人、さっきから一度も自分の名前を言っていない。あなたは？そう声をかけると女の人は振り返らずに、知恵です、と答えました。ずっとここにいるんですか？ええ。10年前から？少し間があって、
千恵さんは言いました。多分、その言い方がたまらなく不安でした。まるで自分でも時間の流れがわからなくなっているみたいで。その時です。店の外で一斉に音がしました。ペタ、ペタ、ペタ。濡れた手がガラスに次々と触れるような音。私は見たくなかったのに、反射的に入り口の方を見てしまいました。ガラス戸いっぱいに手がついていました。子供の手、大人の手、細い指、節くれだった指。いくつもの白い手形が内側へ押し付けられている。でも外には誰の姿も見えない。手形だけが増えていく。シンジがすすり泣くみたいな声で、無理だってとつぶやきました。匠はずっと黙っていましたが、ハンドルを握る癖が出たのか、膝の上で何かをつかむように手を固めていました。千恵さんが低い声で言いました。誰が呼ばれたのか、向こうも探してる。私はその言葉に引っかかりました。誰が呼ばれたか？千恵さんはようやくこちらを見ました。ここに来る人たちは、大抵一人だけ強く目をつけられているんです。その瞬間、私は最初に言われた言葉を思い出しました。あなたが一番、まだ呼ばれていないから。じゃあ、呼ばれているのは誰なんだ？私とシンジは同時に匠を見ました。匠は顔を上げませんでした。ただ、小さく舌打ちをして、言うつもりなかったんだけど、とつぶやきました。その声で店の空気が変わりました。私は嫌な予感がしました。すると匠はしばらく黙った後、やっと話し始めました。この道、初めてじゃないんだよ。去年の夏にも一人で通っているんだ。私は何も知りませんでした。シンジも初耳だったようです。匠は目を伏せたまま、ぽつり、ぽつりと続けました。その時も夜で、眠くて、ちょっと居眠りしかけたんだ。ガードレールにすって、危うく落ちるとこだった。その時道の脇に女が立っているのが見えたんだ。びっくりしてハンドルを戻して、なんとか止まったけれど、降りて確かめる勇気はなかった。そして、そのまま逃げたんだ。千恵さんが静かに聞きました。何があったか見ましたか？匠は首を横に振りました。いや、でも。そこで彼は初めて本当に苦しそうな顔をしました。あの時、バックミラーに映ったんだよ。女が一人じゃなかった。ガードレールの下にもう一台車が落ちていたんだ。シンジが息を飲みました。警察には言ってない。その答えにしばらく誰も言葉が出ませんでした。匠はかすれた声で言いました。事故を見たのか、ただの見間違いだったのか、自信がなかったんだ。変なことを言って面倒になるのも嫌で、そのままにしたんだ。千恵さんがとても静かな声で言いました。見つけてもらえなかったんでしょうね。責めるわけでもなく、ただ事実を置くみたいな言い方でした。匠は両手で顔を覆いました。その時店の外から女の笑い声が聞こえました。とても楽しそうな、でも人間の声とは思えない軽さの笑いでした。入り口のガラス戸の向こうに、今度ははっきりと姿が現れました。
あの女です。髪の濡れた青白い顔の女。その後ろにさらに何人もの人影が並んでいる。女は口を開き、ガラス越しにこう言いました。返して。声は小さいのに、店の中のどこにいても聞こえるみたいにはっきりと届きました。見たのに言ったでしょ。匠の肩が大きく震えました。私たちを見たのに、シンジが、匠と呼びました。けれど匠は返事をしません。ただうつむいたまま、何度も小さく、ごめん、ごめん、とつぶやいていました。千恵さんが入り口の前に立ち、女に向かって言いました。ここは通さない。すると女は、ゆっくりと首を傾けました。あなたも、まだそこにいるの？その言葉に、千恵さんの表情が初めて崩れました。ほんの一瞬だけ、ひどく悲しそうな顔になったんです。私はその時ようやく気づきました。この人ももしかしたら。その先を考えた瞬間、店の照明が一斉に落ちました。真っ暗。シンジが叫び、私も思わず椅子にしがみつきました。次の瞬間、レジの上の非常灯だけがついて、店内を青白く照らしました。その薄暗い光の中で、入り口のガラス戸が少しだけ開いていました。誰かが中に入ってきたんです。足音はしません。でも、床の上を何か冷たいものが滑る気配が、ゆっくりとこちらへ近づいてくる。千恵さんの声がしました。目を閉じて。私たちは言われた通りに目を閉じました。見たらダメだ。そう思いました。近い。もうすぐそこにいる。濡れた髪の匂いみたいな生ぬるい水の気配が漂ってきます。そして私のすぐ前ではなく、匠の真正面でそれが止まったのがわかりました。女の声、今度はとても優しく。帰り道を教えて。匠が声を出しました。知らない。嘘。知らない。わからないんだよ。暗かったし、怖くて。でも言った。ごめん、ごめん。そのやりとりを私は目を閉じたまま聞いていました。ですが、何もできませんでした。ただ、ここで私が何かを言ったら、その女の顔を見てしまいそうで。その時また古い時計が、ボーンとなりました。1回、2回。時計を見るまでもなく、2時半だとわかりました。すると店の中の空気が、スッと軽くなりました。あれほど重かった圧が急に引いていく。濡れた気配も遠ざかっていく。そしてしばらくしてから、千恵さんが、もう大丈夫、と言いました。恐る恐る目を開けると、入り口のガラス戸は閉まっていて、外にはもう誰もいませんでした。手形もきれいに消えていました。ただ、匠だけが床に座り込んで泣いていました。声を殺して、子供みたいに。それからしばらくして、東の空が少し白み始めました。山の夜明けは遅いですが、確かに闇の濃さが薄れてきました。千恵さんは私たちに温かいお茶を出してくれました。そのお茶の湯気を見たとき、初めて、ああ、まだ生きているんだ、と思えたのを覚えています。匠は顔を上げて、警察、と答えました。去年のこと、ちゃんと話す。見間違いでもいいから、あの場所を伝える。
シンジは何も言いませんでしたが、その答えにだけはゆっくりとうなずきました。私もそれがいいと思いました。遅すぎるとしても何もしないよりはずっといい。朝の5時を過ぎる頃、私たちは店を出ることにしました。外はもう普通の参道の朝で、鳥の声も聞こえていました。駐車場に立つと、昨夜の異様な静けさが嘘みたいでした。車に乗り込んで、私は思わずナビの画面を見ました。普通の待ち受け画面、履歴も消えていました。ドライブイン、岬の表示はどこにもありませんでした。エンジンをかける前に、私は店の方を振り返りました。千恵さんが入り口の前に立っています。夜と同じエプロン姿で私たちを見ている。私は窓を少しだけ開けて、ありがとうございました、と言いました。千恵さんはほんの少し笑ってこう言いました。次は明るいうちに休んでください。その言葉だけはとても人間らしく聞こえました。私たちは車を出して山道を下りました。1時間後、匠は最寄りの警察署に行って去年のことを話しました。最初は半信半疑だったみたいですが、場所を聞いた警察が捜索をした結果、本当に崖の下から古い事故車両が見つかったそうです。運転をしていたのは若い女性だったと聞きました。行方不明届も出ていたらしい。それを知ったとき、匠はしばらく何も喋れませんでした。もちろん私たちも同じでした。見つかってよかったとは簡単に言えない気持ちでした。もっと早く伝えていれば、あの人はあの道に取り残されずに済んだのかもしれない。その後私は一度だけ昼間にその道を通ったことがあります。どうしても気になって一人で確かめに行ったんです。でもあの場所にはドライブインはありませんでした。あったのは雑草に埋もれた古い更地だけ。看板の土台みたいなものが斜めに残っているだけでした。近くのガソリンスタンドで聞いたら、そのあたりには昔、確かにドライブインがあったそうです。名前は、ドライブイン、岬。10年ほど前に火事になって、そのまま潰れたと。店員さんがいたかどうかまではわかりませんでした。私はそれ以上何も聞きませんでした。聞いてしまったら、千恵さんが何者だったのか、本当に知ってしまいそうで。ただ、あれから今でも夜中に長い山道を走っていると、たまにナビが変なことを言う時があります。本道から外れているわけでもないのに、急にルートの再検索を始めたり、存在しないはずの休憩所を目的地候補に出したり。そんな時、私は必ず音量を切ります。画面も見ません。そしてできるだけ早く明かりのある場所で休みます。あの道にはまだ帰れない人がいるのかもしれません。あるいは帰り道を知っている誰かを今も探しているのかもしれません。深夜のナビは便利です。でも時々、あれは目的地ではなく、行き先を失った者の願いを拾ってしまうことがある。だから夜の山道で見知らぬドライブインに案内されても、どうかすぐには従わないでください。そこが本当に休むための場所とは限りません。